メンヘラみたいな発言しちゃった皆さんこんにちは、桜田ひよりです。今年のミスセブンティーンに選ばれた5人の新 STMO から質問をこんなにいただいたので今日は答えていきたいと思います。早速、ひろしまのかちゃんから、ひよりちゃんが今おすすめしたいアニメは何ですか？日暮らしの泣く頃にを見始めて一期二期で、その後あの新シーズン、新しい作画とかちょっと内容が変わった方も最近見始めました。はい、月島るいちゃんから、学生時代にやっていた部活は何ですか？私ね、部活入ってなかったんです。帰宅部だったんですけど、もし入れるとしたらバスケ部か放送部に入りたかったってこと出ました。あの給食の時間に曲をかけながらこう放送室でお弁当を食べてたんですよ。それに憧れてやりながらこうなんかちょっとお弁当食べてるのとかかっこいいなと思って放送部に入りたかったです。はい、続いて川村こかちゃんから、好きな食べ物は何ですか？これはね、その食べることが大好きなんですけど、特に好きなのは肉とお肉とチーズとナスが好きで、料理だとしたらナスの揚げ浸しが大好きです。おばあちゃんみたいってよく言われますあと藤子ちゃんから、朝ごはんはお米派ですかパン派ですか？うわー、パン派です。食パン派かな。食パンにバター塗って、あの焦げ目がちょっとこう濃い方が好きで、こうふんわりふわふわの食パンっていうよりかはカリッとしたジューシーなジューシーそういう食パンが好きです。イケメンで一番好きなものは何ですか？うわー、これ迷うなー。焼き鮭、好きなお弁当屋さんがあって、その焼き鮭が出るとすごいあの分かりやすくテンションが上がってるそうです。演じてみたい役柄は何ですか？おお、なんかサイコパス系な女の子とかちょっとやってみたいですね。ちょっと挑戦しがいがありそうかなって思います。今一番旅行に行きたいのはどこですか？ベネチア、水の都。まあ泳げないんで落ちたら終わりなんですけど木口メリーちゃんから、好きな犬の種類は何ですか？これはなんか飼い犬を裏切る形になってしまうのではないかと思ってティーカッププードルを飼ってて、シルバーの、もう本当にすっごい可愛いです。すっごい可愛いです。本当に世界中大好きなんですけど、好きな犬種って言われたらボストンテリアっていう、うん、とっても可愛いワンちゃんがいるんですけどが好きです。うわ、裏切る形になってしまった。はい、芸能のお仕事をしていなかったら何になっていたと思いますか？看護師になりたかったです。なぜかといったら母が看護師なので、自分がもしなっていなかったら看護師になっていたと思います。もしも自分を動物に例えるとしたら何ですか？あのすっごいちっちゃい猿、お猿さんみたいな、ショウガラゴに似てるって言われます。見た目は、外見はショウガラゴで、中身はもうちょっと笑いすぎだぞ中身の性格で言ったらもう完全に猫です。誰から見ても猫って言われますね。よく言われるのは、あんまりこう何を考えてるのかわからない不思議な時があったりとか、仕事とこうちょっとこうスタッフさんと話してる時との切り替えが多分すごい早いらしくて、なんかいつの間にかすごい集中してるとか、うん、不思議な感じで見られてるんじゃないかなっていう風に思います。兄弟はいますか？兄が一人います。いつもカバンに入っているものは何ですか？お薬胃薬とか痛み止めとかアレルギーの薬とか、あと絆創膏も入ってます。前世は何だと思いますか？感覚的には男の子だと思います。なんかでもそういうのやってみたいですね。
前世占いとか背後でいるとか、最近周りでちょっと不思議な怪奇現象が起こることが多くてもしも世界が明日終わるとしたら最後に食べたいものは何ですか？これは完全にナスの揚げ浸しです。桜田家が作るナスの揚げ浸しがあって、私はもう母から伝授してもらったんですけど、それが食べたいです。今一番大切にしていること、ものは何ですか？やっぱ愛犬ですね。一番大切にしています。好きな言葉は何ですか？平和。得意科目は何ですか？また苦手科目は何ですか？苦手科目は数学が苦手でした。多分生粋の文系で科学とかも苦手でしたし、得意な科目は体育とか、あとは物作るのが好きだったので、技術とか技巧とかが好きでした。好きな季節とその理由をお願いします。好きな季節は秋です。一番おしゃれが楽しめる時期だなっていう風に思ってるので秋が好きです。どうしたらひよりちゃんみたいに可愛くなれますか？なんかすごい嬉しいな、そんなこと言ってくれて。でも私はそれこそセブンティーンになってからメイクとかファッションとかをどんどん学んでって、自分に似合うものだったりとか自分が好きなファッションとかスタイルとかを見つけてた時に、なんかやっぱ周りからすごいおしゃれになったねとか、こう垢抜けたねっていう風に言われることが多かったので、やっぱりセブンティーンがきっかけです。ひよりさんがすごくいい匂いだなと思ったのですが、何かつけてますか？勝手にお揃いにしたいです。嬉しい。私香水がすごく好きで家にたくさんあるんですけど、その日によって変えたりとか、それこそ入ってる作品によって香水を変えたりするので、何の時の香りだったのかわからないですね。学園祭の時につけてたのは何だったっけな。でも私基本的に自分のつけてる香りというか香水とかは秘密にしておきたくて、なぜかって言ったら自分といる時だけその香りで包まれてほしいから。恥ずかしい恥ずかしい。なんかすごい電話みたいな発言しちゃった。怖かったですね。恐ろしい。でもお花系と柑橘系が多い気がします。唇が魅力的なひよりさんの一番お気に入りのリップを教えてください。ずっと私すごい唇がコンプレックスで、自分の一番苦手なポイントだったんですけど、なんかこうやって魅力的って言ってくれるのはすごい嬉しいです。ブランドはいろんなのつけることが多くて、でもマット系っていうよりかはシアーとか潤いがあるグロスとかのリップをつけることが多くて、色味はムーディー系のリップを使うことが普段は多いです。お気に入りのコスメは何ですか？ここ最近ずっと使ってるのはディオールのコンシーラーはすごい最強だっていう話をみんなでしてて、おすすめです。美肌を保つために使っているスキンケアでおすすめなものは何ですか？これも私いろんなもの使うんですけど、パックは週に 1,2 回するようにしています。その時の肌の状況に合った保湿系だったりとか美白系だったりを使い分けてしています。肌が白くて綺麗ですが、どういうことに気をつけていますか？なんだろう、私は本当に外に出ないので仕事の日以外だから白いっていうのもあるのかなって思いますけど、なんでだろう、焼けないようにしてるのかな。外に出ないのが一番ですね。今染めてみたい髪色は、最近見た映画の中で女優さんが水色の髪色してて、それがすごい綺麗だったんで水色やってみたいなって思いました。メイクかヘアアレンジ、どちらが好きですか？メイクです。ヘアアレンジは不器用なのでできません。巻くコテを買ったんですよ自分で。で
家でやってたら首のところやけどしちゃって、そこから私の棚の中にしまっております。好きなお洋服のテイストは何ですか？私本当に全然多分毎日毎日違うテイストの服を着てるので、ある日は花柄のミニスカートの服を着ている時もあれば、ある時は結構モード系の服を着ている時もあれば、ある時は結構韓国系の服を着ている時もあれば、ある時はメンズライブの服を着ている時もあれば、本当にいろんなテイストを着ています。よく買うお洋服のブランドを教えてください。私は韓国の通販で買うことが多いです。お気に入りのコーデはありますか？なんだろうな昔話みたいになっちゃった。パーカー、秋から冬にかけてパーカーのコーデがすごい好きです。落ち込んだ時はどうしていますか？嫌なことか辛いことがあった時はどうしてますか？すごく辛いことがあって落ち込んだり、嫌なことがあって辛いことがあっても、一旦家に持ち帰ります。で、家で一人になって考えて自分の中で消化させますね。あとはやっぱワンちゃんがいるのでワンちゃんに癒されたりとか、あともう本当にどうしても辛い時とかこう悩んだ時は誰かに相談することがありますね。人生の先輩に。でもその答えが正しいとは限らないので、なんかこうその答えを参考にしつつまた自分の中で考えることが多いです。緊張した時の対処法はありますか？これですね、私本当に昔から緊張しいで、対処はもう一回出ちゃえば大丈夫っていう気持ちを持ってやってます。どのようにモチベーションを保っていますか？モチベねこういう風なものが欲しいとか、これを買うために今頑張ろうとか、達成した先にご褒美を作ってモチベーションを保っていることがあります。お芝居をする時に意識していることは何ですか？私はでも本当に5歳からやっているので、結構こう自分の無意識なルーティンみたいなのが多分作られていると思うんですけど、意識していることはその作品の中で一体自分がどういう立ち位置にいるのか、どうしてその作品の中で必要とされているのか、どうしてこの人物は出てくるんだろうっていう風なのを考えて、一番よりいいポジションに立つことを意識しています。女優とモデルのお仕事でここが違うというところはありますか？全然違います。やっぱりこうお芝居だと自分っていうよりかは役としてその画面の前に立つので、その一つ一つの仕草とか表情とか動きにその役柄もついてくる感じがするんですけど、モデルとしては桜田ひよりとしてこの服をどう着るかとか、メイクをどう見せるかっていうのが出てくるので、やっぱりそこが違うポイントかなっていうふうに思ってます。でもどっちもすごく好きです。女優業と両立するために何かしていることはありますか？どちらも共通点なのは自分の顔を使って表現すること。日頃から表情筋を鍛えるようにしています。顔のマッサージだったりとか、顔の筋肉のトレーニングだったりとかをしています。セブンティーンで印象に残っている企画は何ですか？コーサーズの企画がすごく楽しかったのを覚えています。その撮影くらいでしかこう同い年メンバーが集まって撮影することがなくて、その中でなんか高校生がするような遊びだったりとか場所に行って撮影するのがすごく印象的で、その瞬間はすごく自分の中でキラキラしていたなっていうふうに思います。なのでね、2人ともまだ中2だから、これからね、そういうこう高校生としての企画とか中学生モデルとしての企画っていうのがあると思うので、全力でその時にしか楽しんでできないと思うので、頑張ってほしいなっていうふうに思います。はい、思い出しちゃった。なんか急にじーんとしちゃったな。撮影の前日に欠かさずやることはありますか？前日は基本通り過ごします。毎日同じ過ごし方をしてますけど、最近寝る前にキャンドルを焚くことが多いんですが、ライトの熱でキャンドルを溶かしていって香りを
がこう広がっていくっていうのがあるんですけど、そのランプを買ってつけて寝る前過ごしています。これすごいおすすめです。撮影の日の朝は何時間前に起きていますか？4-50分前に起きてます。1時間だとのんびりしちゃって逆に寝て遅れちゃったりしちゃうので、40分から50分が一番のベストです。朝は絶対にカフェラテを飲みます。コーヒーって大事なんですよ。ポージングはどうやって練習していますか？最近はこう身についてきて結構自然に対応できるようになってきたんですけど、最初本当にモデル経験が全然なくって困ってました。本当に入って1年目は撮影終わりに編集部に行って自分のポージングを確認して、もっとこうするとかメモを取ったりとか、先輩のモデルさんのデータを見させていただいて、その中でのここがいいとか、例えばですけどアイシャドウを使った企画の時はどういうところに手を置いた方が華やかに見えるとか、クリアスカートだったら曲がって綺麗にやった方が形も綺麗に見えるしとか、そういうのをすごく研究して、あとは雑誌を買ってその方のポージングを真似てみたりとか、実際にこう鏡の前で立って写真を撮ってみるとか、そういうふうなのをしていました。懐かしいですね。うわー、本当に素敵な先輩モデルの方々ばっかりだったので、必死に背中に食らいついていた時代がありましたな。今だから言える話ありますか？セブンティーンの撮影に関連していたことで、こうスタジオがいろんなところにあるんですよ。もう本当にいろんなところにあって、自分で地図を見ながら向かわなきゃいけないんですけど、まあ、絶対遅刻したくないしっていうので、最初の頃はほとんど何分入りですって書いてある30分くらい前に場所に着いて、その周りをずっとぐるぐる歩いてました。誰にも気づかれないように外をぐるぐる回りながら、時間になったらスタジオに入るっていうのをしていましたね。今になって言える笑い話ですね。でもここだけの話、最近もあります。最後の質問になりました。セブンティーンのモデルになる上で大切なこととか、やっておいた方がいいことなどありますか？基本的にやっぱカメラの前に立って表現をするお仕事なので、こう日頃から笑顔の角度とか顔の角度とか綺麗に見える位置だったりとか研究するを頑張って大切にやっておいた方がいいことなのかなっていうふうに思いますし、あとやっぱり周りの方への感謝を忘れずに、自分が心から楽しんでやってくれたらいいなっていうふうに思っています。ということで、もうね、こんなにたくさん質問してくれてありがとうございます。まあね、このみんなが知りたいことも知れたのかなって思いますし、こう見てくださる方が新たな発見をしてくれたのではないかと思います。この5人のかわいいかわいい後輩の子たちが入ってきてくれて、どんどんセブンティーンも進化していくので、皆さん楽しみにしていただけたらいいなっていうふうに思います。ということで、次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。